Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 8 Survey of Japanese Literature Post-War to Heisei. Life and Works of Sakaguchi Ango. UGC EPG パートシャラへようこそ。デリー大学東アジア研究科のウニタ・サチダナンと申します。ペーパー8、日本文学の流れ、戦後から平成まで。坂口安吾、老いたちと作家になる背景。学習目的、本モジュールでは、坂口安吾の老いたちと作家になる背景について学習します。はじめに、このモジュールでは坂口安吾の老いたちと作家になる背景と主な作品の流れについて勉強します。このモジュールの中では出ている語彙とキーワードをまず見ましょう。ヒステリックな母、放任主義、こう漠たる風と石、要は偉大なる落語者。苦悩生活と挫折感、自殺への誘惑、デカダンスの生活、破壊層的な衝動、霊肉の葛藤などに悩み、自身を喪失する、孤独の害に事故を起こうとした坂口安吾は1906年に生まれ、1955年にこの世を立ちました。老いたちと作家になる背景について見ましょう。坂口安吾は小説家です。新潟市西尾畑町の生まれです。本名は平吾です。父の仁一郎、母朝の5番目の男で、13人兄弟の中、12番目の子供です。安吾が生まれた頃は、父、仁一郎が政治家として財を傾けたため、新潟市の家は大きく、多くの居候や使人がたむろしていたが、家計は火の車でありました。安吾は幼い頃から放任主義の父や家計の疲れとヒステリックな母になじまず、家の虚しさを知り、嫌悪し、学校にも反逆し、幼稚園、小学校、中学校を通じてあまり登校せず、ガキ大将として悪の限りを尽くす一方、一人日本海に面する浜辺に寝転んで空と海と風と波と光と小石などを終日眺め、そこに透明な切ないふるさとと母を思いました。後年の医師の思いなどに現れているように、漠たる風と石は暗号文学の風景、原風景、切ないふるさとと言ってよいだろうと思います。大正11年、教室の机に、要は偉大なる落語者となって、いつの日にか歴史の中によみがえるであろうと掘って、県立新潟中学を退学した安吾は、東京の豊山中学に編入学します。この頃から
文学と仏教に強い関心を持ちながら、12年18歳の時、父の死に遭い、14年中学校卒業と同時に太陽教員として東京の下北沢にある文教場に勤め、自然の中に悪童たちと遊びました。その体験は風と光と二重の私に詳しいです。しかし、その頃から苦道の厳しさに対する憧れが強まり、仏教を勉強しようと15年東洋大学インド哲学科に入学しました。悟りを開こうと多くの哲学宗教書を読破、睡眠4時間という厳しい修行生活を1年半続け、神経衰弱に陥ったが、それを梵語、チベット語、パリ語、フランス語などを猛然と勉強することにより克服しました。特にフランス語学習のため、アテネ・フランセに通い、モリエール、ボルテール、ボー・マルシェなどを愛読、エロ銃をもらうほど習熟しました。中学時代の山口修造のほか、アテネ、フランセで中島敦夢、江口清、菱山修造、葛巻義俊らの文学好きの青年たちと交友を深めました。当時の坂口安吾は成人を目指しての悟りへの苦悩生活と挫折感による自殺への誘惑、デカダンスの生活へのめり込もうという破壊層的な衝動、霊肉の葛藤などに悩み、自身を喪失していたにもかかわらず、友人や全く未知の人からもいかにも自信にあふれた人間のように見られ、深い思索と高貴な魂を持つ近寄りがたい存在として畏敬されていました。暗号に近づいた友人は圧倒的な影響を受け、劣等感を抱き自殺したり破滅したりするものが多かった。己の才能や自負に生命をかけた戦いの時期を暗号は暗い青春と振り返って述べています。昭和5年、江口、葛巻、山田らと言葉を創刊。翌6年1月の第2号に少女作、木枯らしの酒蔵からを発表しました。ついでに、言葉の後継同人誌、岩波商店発行の青い馬にふるさとに帰する参加、6月に風博士、7月に黒谷村を発表しました。木枯らしの酒蔵は彼の原風景の風と石を象徴した作品。風博士も同じ原風景をもとにポーのボンボンなどに触発された徹底したファース衝撃でおよそ日本の近代文学の伝統や常識に外れたものでありました。
無名の新人、坂口安吾はにわかに注目され、同じ年の9月には文藝春秋に海の霧を発表して、牧野真一主催の文化に竹やぶの家を連載します。6年、プロレタリア文学の新人以外登場することが極めて困難だった当時に、坂口安吾は異例の輝かしい芸術家の新人としてデビューしました。虹博士の敗退、セミ、村の人騒ぎなど意欲的な終作を発表しましたが、7年の夏頃、新進上流作家の矢田通成功を知り、激しいプラトニックラブに陥り、安吾は大野市酒場のマダムなどと同棲しますが、デカダンスな生活を重ね、4年後、ようやく彼女とたもと別を決意し、12年単身京都に移り、伏見の下宿に住み始めます。矢田節子との愛を生産し、半生の母姫とも言うべき長編、吹雪物語の執筆に専念します。この長編は、ふるさと新潟を舞台に、祖父の時代から現代までの家や地をめぐる利害葛藤、矢田聖子などの恋愛を含めた安吾の反省の体験などを昭和初年に同時的に熱く凝縮したアンチロマンとも言える野心的な構想だが、完全な失敗作で、ただ雪国の暗い市場だけが印象的でした。安吾は自分の才能のなさに初めて絶望を覚え、どん底の輪落の生活を送ります。13年帰郷、ついで鳥で小田原などを転々と放浪します。孤独の害に自己を置こうとしますが、しかしそういう中で暇山、文体、紫大納言、木々のせい、谷のせいなどの新境地を開く画品、優れた作品を主に三好達治編集の文体に発表しました。キリシタンはじめ、古代や戦国の歴史文献を読み、島原の乱の構想を立てたりします。太平洋戦争が開始されるとデカダンスの自分の生活に特攻隊の軍心を引きつけた真珠という優れた作品を書くとともに、国粋主義の時代、奈良や京都の寺や仏像を焼けてもよい、必要なら馬法隆寺を壊して停車場にしても、日本人の生活が健康なら日本文化は続くとも、刑務所やドライアイス工場に必要の美を認めました。また家を帰ることを否定し、救いのないところにこそ文学の切ないふるさとを満たそうとします。大胆な日本文化史観を刊行しますが、日本の崩壊という歴史的事件を目の当たり
見落として空襲したの東京に残った暗号は敗戦後の混迷の中でいち早く戦後の本質を把握洞察しました。そして昭和21年新潮の4月号に堕落論、6月に小説白地を発表しました。この2編は2冊ですね。若者を中心に戦後強奪していた日本人の衝撃を与えました。特に堕落論の戦争家の無我の美しさを歌い、しかしそれは死の美学であり、生きるためには人間は落ちくせねばならない。落ちきることにより真実の救いを発見せよという訴えは、当時の若者たちにとって戦前戦中の倫論観を一切否定し、戦後への主体的な生き方を教える革命的宣伝として広く深い影響を与えました。堕落論によって初めて自主的な戦後日本が開始されたと言ってよいです。さらに白地において人間も家畜も区別はない現象的状況が一緒に逃げ回る白地の女の肉体的本能的切ない悲しさを実存主義的発想で小説化し、戦後文学第一戦後第三の新人、さらには俺らの現代文学に至る突破口を作りました。ついでに街灯と青空、中央公論社から出版され、女体女の体、恋をしに行くと、従来の肉体を捨書した思想や観念に対し肉体自体が思考する性の思想家とも言うべき作品を発表しました。坂口安吾は小田作之助、太宰治、石川淳と共に新芸作派の作家として有名になり、この派をブライ派とも呼びます。戦後乱世のオピニオンリーダーとして流行作家と評論家になります。石の思い、光、桜の森の満開の下肉体のごとき傑作を発表するとともに、梶道夫と結婚しました。その献身を悲しく描いた青鬼の糞を洗う女、戦後風俗をえぐった金銭無常などを書き、一方、道の鏡、織田信長など歴史小説、さらに不連続殺人事件、日本小説などの推理小説にも挑戦しました。そして町はふるさとを読売新聞に連作して、続いて出版して明治開化暗号鳥物語上をも戦後文化として明治開化の文化の軽薄を批判し、
同着の人間性を探った優れた文明表でもあります。昭和25年1月文藝春秋に世相を載せますが、暗号講談を連載して天皇制共産党をはじめ戦後のタブーに挑戦します。独自の庶民的な文明論を展開します。その後、日本の古代史を研究し、天皇家が朝鮮家であること、朝鮮の歴史が日本に反映していることなどをいち早く指摘したり、暗号独自の古代史を構想します。暗号史談、暗号新日本地理、暗号新日本風土記などで卓抜な史観を展開しました。その間、飛騨の歴史的探索から夜長姫と耳男を新潮から出版して、また戦国の研究から信長、そして遺作となった秀吉晩年の心理をえぐった狂人遺書、中央公論から発表しました。暗号は脳一血で急に死にました。その死に対する反響は、小さく戦後最大の流行作家に対するものとして寂しかったが、45年頃から坂口暗号は若者たちによって再評価され、大きく復活しています。結論としては、坂口暗号の文学は孤独の害に自己を探そうとする文学で、人間性を探った優れた作品はたくさん書きました。堕落論によって初めて自主的な戦後日本が開始されたと言っています。さらに白地において人間も家畜も区別はないということは、坂口暗号は主張していますが、坂口暗号の文学は若い者にとってとても大事にされたということも本当です。以上です。